ハロー YouTube 令和2年5月6日、この新しいボスの、エナジードリンクの新商品の、ちょっと飲んでみたいと思います。アイアンボスですね。アイアンボス、鉄壁のエナジーって書いてます。ギャバ配合。ギャバってアミノ酸みたいな感じですかね。アミノバイタル的な炭酸飲料、サントリーさん。250ml で、あたりが、栄養成分がエネルギー126、タンパク質 1g、脂質0、炭水化物 30.5、食塩相当 0.14、ビタミン B1 2.6ml、ビタミン B2 7.8ml、ビタミン B6 9.0ml、ナイアシン 55ml、アルギニンが 1000ml、ギャバが 28mg、 カフェイン 75mg です。実際に飲んでみます。ここに書いてありますね、こう、はい、感じで、はい、実際にちょっとこれ150円でした。あの自販機で、サントリーの自販機で、中はなんかあのオルナミンCみたいな色のやつですね。まんまレッドブルーですね。レッドブルー感が半端ないですね、これ。炭酸の強さは、まあ、普通。微炭酸じゃなく、強炭酸っていう方でもないですね。普通の炭酸。まあ、カフェイン 75g だから、まあ一応っていうか、割とカフェインにとってちょっと眠さをまあこうなくしたいっていう時にはいいんですかね。あの、例えば車の運転してる時とか、睡眠不足でそういう感じの時、はい、ストレス社会で働く人へ、ボスから鉄壁のエナジードリンク、アイアンボスっていうの、まあ味は普通、まんまレッドブルーって感じですね。まあなんとなくレッドブルーの方がうまい気がしますけど、うん、なんだろう、カフェインの苦味みたいなのが、カフェインの苦味っていうか、なんか苦味が若干あるような。レッドブルは、うん、レッドブルの方がうまいですね、ぶっちゃけ。はい、で皆さんもぜひ飲み比べてみてください。よろしければ下のチャンネル登録欄から登録よろしくお願いします。ありがとうございました。